皆さんこんばんは、あいみよ。今日は私のナイトルーティーンを紹介していくわ。あんまり私生活は見せないタイプなんだけどなんだかちょっと恥ずかしいわね。さあ、やっていくわよ。この日はすごく冷えてたわ。まあ、上着はダウンを着てるわね。これすごく高かったのよ。15万ぐらいかしら。やだ、セキュララね。まずこれをハンガーにかけてしまうわ。あら、なんだか恥ずかしいわね、このアングル。髪を縛って部屋着に着替えようと思うわ。やだ、部屋着だなんて。ルームウェアと言った方がいいかしら。私は家でもおしゃれするタイプなの。ネックレスは欠かせないわね。こんな感じでワンピースに着替えてみたわ。だいたいいつもこんな感じね。ちょっとラフなスタイルすぎて恥ずかしいけど、これが普段の私よ。さて、ここからは夜ご飯を食べていくわよ。私の夜ご飯はだいたい水素水ね。やっぱりこれがなきゃ始まらないわ。まず水素水で体内をリセットしてから、あっと、これはパッドで仕事の連絡をしているわね。そしてストロベリー。いちごはビタミンが多く含まれているから、やっぱり夜はビタミンを摂取していたいわよね。そしてヨーグルトよ。まあいつもはね、海外から取り寄せたヨーグルトを食べてるんだけど、この日はちょっとストックを切らしてて、スーパーで買ったものを食べてるわ。蜂蜜をかけていくわよ。やっぱり喉にも気を使っていかないといけないから、蜂蜜は欠かせないわね。蜂蜜をとろーりかけるわよ。いい感じね。まあ夜ご飯ちょっと少ないんじゃないって思う人もいるかもしれないけど、私はこれで十分かな。やっぱり夜に食べ過ぎるとむくんだりしちゃうし、体のためを思うとこれぐらいがちょうどいいわね。まあ夜ご飯の時間は仕事の時間と一緒だから、マルチタスク的な感じで同時進行することが多いかな。まあ何事も効率よくやっていかないとね。この日は海外とのやりとりが多かったわね。私、海外の人とやりとりするのって大好き。いつも会話の中にジョークを入れてくるんだもの。それがたまらなくおかしいのよね。私もいつもユーモアのあふれる人間でいたいと思ってる。だから常日頃ビタミンを取ってるってわけ。え？それがどういうユーモアにつながるのかって？それはご想像に任せるわ。この日は彼の警備員と待ち合わせしてるの。私の家でいつも一緒に映画鑑賞するのよね。まあ忙しい毎日のリラックスタイムなんだけど。ケビンが来たかしら。ケビンたら恥ずかしがり屋さんみたい。この日はなんだかプレゼントだけ置いて帰ってきちゃった。ケビンっていつも自転車で移動してるのね。なんだか今日も忙しそうにしてた。ああ、私にすっかり構ってくれなくなっちゃって。でも、この彼からのプレゼント、しっかり受け取ったわ。私の大好きな、ビッグマック、and、フレンチフライ、and、コーク、ゼロコーク、ダイエットコーク、ダイエットコーク。いただきます。
ケビンが帰っちゃったからこの日は一人で映画鑑賞。ネットフリックスね、大体。この日は何を見たっけ？いろんなの見てるから忘れちゃったけど、多分この感じは愛の不時着だと思う。私って視力が悪いから、いつもネットフリを見るときはメガネをかけてるのよね。なんだか恥ずかしいわ。本当にオフの姿って感じ。やだ、すごく泣いてる私。息も絶え絶え。涙を流すってとってもいいことらしいわ。ほら、こうやってリラックスして眠りにつくことができるでしょ。この気持ちよさそうな寝顔。よかったわね、アイミ。これにて私のナイトルーティーンは終了よ。またね、バイ。